はい、今日ですね、3月の22日、令和5年3月22日でございます。20日がね、毎月給料日ですので、これからね、また引き落としがたくさんありますから、給料がね、郵便局に振り込まれている給料があるので、それをね、各銀行へ振り分け、各銀行へってもまあ、みずほ銀行に移すだけですけどね。で、ついでにね、もしかしたら資料が振り込まれているかもしれないので、各銀行のね、通帳記入もね、してこようかと思います。ね。ということでね、これからね、郵便局と銀行行ってきます。はい、まず1件目ですね、郵便局ですね。給料が振り込まれているであろう口座の方にですね、お金を下ろしに行きたいと思います。ここね、ATM が1件しかないんで、1台しかないんでね。並んでおきまーす。暑いな、しかし。めちゃめちゃ暑いんですけど。もう夏ぐらい暑いんですけど。この辺は田舎なんでね、おばあちゃんが ATM で1台をね、独占してなかなか離れないですから。めちゃめちゃ時間かかりますけどね。暑いな。出てきますね。じゃあ行きます。はい、2件目はですね、みずほ銀行でございますね。今ね、僕の給料を振り込まれてね、19万円ね、下ろしてきましたから、19万円ね。これをね、引き落とし口座でね、みずほ銀行に入れたいと思います。こっちも今日ね、おばちゃんが並んでますね。通帳2冊用意してね、2冊用意してどこだと思います。もし間張るつもりは怖いんですけど、並んでるんだよ。じじいじじいおばけじじい並ぶんでね、置いていきます。じじい、せっかくされましたけど、このじじいたちはね、あの一軒振り込むのにね、10分ぐらいかかるんで、ね、働きもせずね、年金で飯食わしてもらってるのにね、現役世代は待たせるというね、ということはじじいどもでございます。右のじじい固まってますけど、やっと動き出しましたね、右のじじい。こっちはただでコンビニで済ませる方法ないかね。こっちはね、忙しいんです。はい、それではですね、郵便局からみずほ銀行にね、19万円落としましたので、僕はね、三菱りそな、住友のね、通帳記入行きたいと思います。まずは1件目ね、三菱 UFJ から通帳記入行きたいと思います。また無理せんようにね、無理せんように換気を起こさないようにしてくださいよ。はい、今ね、よいちゃんみずほ UFJ 終わりましたんで、次ね、リスナー行こうと思います。これ行ったらね、もう残り3つ見とくだけですから、早速今 ATM 空いてる時間ね、パパと行っちゃおうと思います。はい、ということでね、今ね、ゆうちょ銀行からみずほ UFJ リスナー終わりましたね。最後はね、三井住友銀行 SMBC ね、行ってみようと思います。これでラストです。これはまた今日自由なんでね、まあ、あとね、ジャブラでも打ちに行こうかなと思います。じゃあ
行ってきます。はい、ということでですね、ゆうちょ銀行、みずほ銀行、UFJ、りそな、三井住友も全部終わりました。ね、今月もね、出張料はゼロ円でございました。ただね、みずほ銀行のメインバンクのところだけね、ちょっとあの通帳忘れたんで、まあそこはあの出張料振込口座ではないから、まあ何もないと思いますけど、そこだけね、残高が35万円ぐらいやとか生活費かれてね、今月も赤字でございます。ということでね、イチャブラ行ってこようと思います。では、さよなら。イチャブラカンタ。